こは暑い。むずい。お、綺麗だな。今のうちですよ。さあなくなる前に。この汚い靴で。それはいいや。いや、入る。なんでそっちなんですか。さっき入らないで我慢。何時だったかな。何ですか。3時17分だから。遊んでるもん、ほら。ああ、ここでは完璧だったな。